京都フラワーツーリズム推進協議会というところがございます。で、こちらはですね、いくつかのプロジェクトを実施しております。その一つが今からご紹介します花ナビというプロジェクトですね。でこちらに関しましては、この、映像です、すみません、このスライドをですね、パネルにして外のブースの方にも出しておりますけれども、具体的に何をやっているか、まずは映像をご覧いただいた後に簡単に説明したいと思います。で今からご覧いただきます映像は、今年の3月くらいにですね、NHK の全国放送のおはよう日本という朝のニュース番組で、紹介された映像になります。さあ次は、まもなく春の観光シーズンを迎える京都の話題です。はい、京都には季節ごとにいろんな花を楽しめる名所というのがたくさんありますけれども、今どこでどんな花が見頃かというのを教えてくれて、おまけにカーナビゲーションや携帯電話でその場所まで道案内をしてくれるという新しいサービスの実験が行われています。城南の椿、撮影日時3月15日16時見頃です。城南宮の様子です。このカーナビゲーションシステム、今の京都の花の様子を画像付きで知らせてくれます。最新の開花の情報とともに次々に映し出される花の写真。これは NHK ですからメーカー名一切言いませんけど、これは日産です。日産のカーリングスって言ってますけども、現在地から花の場所まで道案内してくれます。日産が京都専用のカーナビを作っちゃったんですね。目的地に設定します。その名も花ナビ。京都の花の見どころを観光客に知らせようと、一部のカーナビゲーションと携帯電話で今年から実験が行われています。二条城の桜、城南宮の椿、三千院の紫陽花。これが実は iPhone タクシーなんですね。こうした花の写真を京都市内を走るタクシーの運転手たちが撮影します。観光客を乗せて一年中寺や神社などを回るため、花の咲き具合を常に確認することができるからです。タクシードライバーっていうのは有料のところもお金払わずに入っていけるみたいですね。待ってることが多いんで、写真を撮ると、その時々時期時期のですね、花の開花状況なんか一番よく分かっているんじゃないかなと思うんですよね。この花ナビを開発したのは、京都市内でインターネット関連の会社を経営する高木春夫さんです。これがネットイン京都という会社になります。もともと近くの花を紹介して地元商店街に客を呼び込もうというアイデアがきっかけでした。今この瞬間でどこに行ったらその見頃の花があるのとかで、多くの人が求めているのはその辺ではないかと。今月実際に花ナビを体験してもらうツアーが行われました。で花ナビはここを押すとこう花ナビが出てきます。はい、参加者には GPS 機能付きの携帯電話が貸し出されました。花ナビをこれおすすめは北の天満宮だったの。満開、いやよかった、天満宮満開ですって。天満宮の今満開って。この花ナビで迷うことなく北野天満宮に到着。梅は見頃を迎えていました。まあぎっしり花がついてすごいな、すごい。満開の時に本当便利ね。リアルタイムですからね。で、その中でもどこが一番見やすいかとか開いてるかとかいうのを選んでいけますしね。開いているおすすめの花情報をお送りします。この花ナビ、来月下旬にも一部のカーナビゲーションと携帯電話でサービスが始まる予定です。今の映像でご紹介されておりましたけども、各タクシー会社、例えば MK タクシーですとか中井タクシーとかの、そのタクシーのドライバーの方々、もしくは個人の、あと NPO の方々がですね、実際に毎日毎日その京都を市内いろんなところのですね、写真をデジカメで撮って、でそれをインターネットを通じて、先ほど真ん中あたりで紹介されたネットイン京都というですね、まあこれ小さなベンチャー企業さんなんですけど、そちらの方が持っておりますサーバーにデータをアップするんですね。そうしますと、そこで蓄積された
さまざまなその京都の花の写真を今度は逆にインターネットを使って日産のカーナビですね、それからこういった iPhone、 もうツアー参加者全員持たせているような iPhone ですとか、あとはですねこちらございますね、デジタルサイネージというのが上にございますけれども、例えばハイアットリージェンシー京都という今ホテルですね、ホテルの1階受付のまあ液晶パネルなんかに花情報を流したりですとか、そういったことをやっている、これはいろんな企業がですね一緒になって構成しております花ナビプロジェクトというプロジェクトでございます。ネットイン京都、それから近畿日本ツーリスト、日産自動車、ハヤトリージェンシー、いろんなですね、あとタクシー会社も含めていろんな企業が参加してこの花ナビプロジェクトというのをやっているんですけども、さらにこの花の情報ですね、もっともっといろんな人に見てもらおうということで、関西の32のホテル、11,412の客室の、つまり部屋の中にあるテレビにもですね花の写真を送ってしまおう、そんなことをもうすでにやっているんですね。で今度はですね第2弾としてノベルナビというものですね、新しいプロジェクトとして、この京都フラワーツーリズム推進協議会を立ち上げたんですね。これ何かと言いますと、ロケーション情報、位置情報を持ったその1000文字ぐらいのですね短編小説、超短編小説を、小説の方々、まあ、これも素人でも結構なんですけど書いていただいて、でそれをですね iPhone から読めるようにしようということなんですね。でも単純にこれで小説読むっても面白くありませんから、どんなことをやるかと言いますと、例えば小説読んでいくとします。いろんなそのレストランだとか公園だとかいろんなシーンが出てきますよね。例えば公園が出てきたら、その公園のところを指でタッチすると、その今自分がいる場所からその公園までの道案内をしてくれたり、まあナビゲーションしてくれたりですとか、いろんなその情報が表示されるっていう、ちょっと面白い iPhone らしいサービスなんですね。でこの度、この昨日からなりますけれども、ノベルナビ大賞といったものですね、募集を開始いたしました。まあ、こちらに書いてございますように、基本的には京都市内をテーマにした、小説のまあ作品を書いていただくということなんですね。で、ノベルナビ大賞10万円ですとか、ハヤットリージェンシー賞ですとか、あとソフトバンクモバイル賞なんかもですね、ご用意しております。まあ、他にもいろんな多数の賞なんかがありますので、もし、小説、ご興味のある方はですね、ぜひこのノベルナビ大賞にご応募いただければと思います。さて観光のもう一つ目、三井アウトレットパーク仙台港の、実験についてですねご紹介させていただきます。仙台にはですね大きなアウトレットパークが2種類ございまして、そのうちの一つがこの三井アウトレットパーク仙台港というもので、実は昨年の、9月にですねオープンしてちょうど今年で丸1年経ったということで、実はこの9月からですね、9月の中旬からこの今月10月の3連休があった12日までの約1ヶ月間面白いですね iPhone を使った、実験が行われました。まあ今後ですねこういった実験がたくさんいろんな各地で行われていくかと思いますけども、じゃあ実際にどんな iPhone のアプリを使ってどんな楽しみを提供したのか、実際ビデオでご紹介したいと思います。パークの中のいろんなそのお店情報ですよね。で iPhone の向きを変えると自動的に加速度センサーを感知して、向きを変えるとそのお店の地図が出てくる、マップが出てくるみたいな、まあ、こういった面白い作りになっています。まあ、あとはこちらのアウトレットパークのキャラクターでありますオフニャンなんていう猫ですね、ちょっと使って、面白い楽しく作っています。こちらですね、この iPhone 使って宝探しをやってるんですね。ここもまあオフニャンというのが出てくるんですが、あの至る所にですね、壁にとかですね、あのオフニャンの絵があるんですけど、そこに iPhone の前カメラでかざすとですね、まあ、QR コードみたいな形でコードを拾って、でいろんなクイズが出てきたりとか、まあ、宝探しをしたりするなんていう、ゲームをですね、このまあクージットという会社が作って、三井アウトレットパーク仙台港で約1ヶ月間にわたって実証実験していました。まあ、実際にはもう終わってしまったプロジェクトなんですけども、約100台のですね iPhone をこの会場内に用意して、希望者にはその場でお貸しして、で実際に iPhone を使ってアウトレットパークの中を楽しんでもらう、まあ、こんなことをやったんですが、実はこういう案件がですね今日本全国でたくさんうちの方にソフトバンクに来てるんですよ。さらにはですね、まあ、この後も紹介しますけど、その拡張現実という、まあ、世界カメラを使ったようなですね、もっともっと面白い、もっともっと楽しいですね、いろんな、仕組みがですね、いろんなアウトレットパークなんかで、また他のいろんなそのイベント施設ですとか、
遊園地とかいろんなところがあるかもしれませんけども、iPhone が活用されていくんじゃないかなという予感がいたします。